昨日ね、昨日まあまあ研修会みたいなのあったんだけど、はい、今期からねダブル役もありだもんね。そうですね、怖いよねあわやっていうシーンありましたからね、もうすでに平和でも、うん、昨日ガースがね、はい、スワンコタンクがあったもんね、はい、ダブルにならないのかってなんかガースはそんなこと言ってましたけどね、はい、さあこちら親番瀬徳馬、こちらなんちゃのあらにドラの難が統一、前田もかなりの後輩パイからの6、7、8の3色いいシャンテンです。前田沢崎はマンズに寄せていく、みんなこう立て直し方みたいなの持ってて、はい、例えば沢崎さんは何かを報じした時に立て直し方っていうのは小さく刻まないんだよね。ああなるほど。で何かさっき8000と報じしたじゃない、はい、その後っていうのはやっぱり大きな役を狙ってそこから立て直しを図るタイプ、いやみんなそれぞれ、流儀っていうか、はい、方法論を持ってる方法論とは違うんだよね。だからまあだと面白いんだと思う。なるほど。僕は刻んじゃうんだよね。しかしこの沢崎のローマン切りもすごいですね。もう沢崎さんらしいよね。はい、これでトンポンしてこれで。で川見たら何をやってんだっていう。マンズの本質トイトイですからね。チュンと片割れがウーマン。この辺がねかっこいいよね。はい、あ前田チュン捕まりましたねこれ。前田君のところ打たないタイプでしょ。いやどうですかね、6、7、8の3色になると。あ勝負手なのでピンクテンパイした時見物ですけどね、どうなるのか。さあこのウーマンでアラが宝珠、あれこのあらそうですね、あら正義、はい、いやこれは沢崎の切り方ですよね。そうすごいよね。はい、あれもまさかこんな形で当たると、でレアン取ったでしょ。そうですね、はい、開けてびっくりだよね。すごいね、しかしローマン切りかなり引きましたね。そうあそこでローマン切れるかどうかだもんね。そうですね、もうその読み合いですからね完全に。翔ちゃんローアン打つ、いや打たないですね、打たないというか打てないですね絶対に。それが沢崎さんの形なんですね。そうですね、まあ